私はキャロル。オーストラリア人の旦那とオーストラリアに住んでいる。その時、義両親は私たちのマンションから車で40分ぐらいのところに住んでいた。義両親と同じマンションにはクリスティーンとリチャードという60代後半の夫婦が住んでいた。そしてなぜかこの夫婦、義両親と仲がいい。そんなある日、義母が私にこう言った。ちょっとキャロル、大事な友達夫婦をディナーに招待したいから料理作ってちょうだい。刺身とか生の魚はやめて。あと辛いものもね。何か和風のものを入れてもいいわね。と義母に言われた。自分は何もしないのにいろいろ注文つけてくるボスザル。あまり気にしないようにして何を作るか考えた。メニューは手作りピザ2種とビーフシチューにサラダ。デザートは白玉団子にあんこでちょっとだけ和風にすることにした。当日の朝、義家のキッチンで早速ピザの生地をこねていると、義母がやってきてこう聞いてきた。何を作ってるの？ピザです。オージーイコールピザ大好きというイメージが私の中にあったからだ。それだけ？ピザはちょっと安いイメージしかないのよね。ほら、スナックみたいな感じ。散々冷凍のピザを夕飯にしている義母節が炸裂した。いえ、ちょっと変わったピザ2種類とビーフシチューも作るので。あ、そう。ならいいわ。ピザだけじゃちょっとね。自分はしょっちゅうピーナッツバターサンドを義父に食べさせているくせに、相変わらずイラッとさせてくれる。ところで、オーストラリアはビーフが安い。特にシチューなど煮込み用のすね肉などは驚くほど安い。義母ですらパッケージの値段を見て、こんなに安いの？と言っていた。払ったのは私だけど。こうして着々とディナーの準備を進めていき、すべての準備が整った頃、クリスティーンとリチャード夫婦がやってきた。もちろん会うのはこの時が初めて。早速焼きたてのピザをテーブルに並べると、義母がすかさず、ごめんなさいね。ピザなのよ。とクリスティーンとリチャードに向かって言うので、生地から作ったんですよ。と説明で対抗してみた。するとクリスティーンが興味深げに聞いてきた。見た感じユニークだけどトッピングは何？アーティチョークとほうれん草とアンチョビとバジルペーストです。感心したようにうなずくクリスティーン。すると横からまた義母が口を挟んできた。でもメインじゃないから、前菜だと思って食べて。そこにいる全員がピザを堪能していた。義母でさえもケチをつけながら何枚も食べていた。それでお腹いっぱいになられても困るので、一人ずつビーフシチューをよそった皿を運んだ。リチャード、旦那、KY 義父、男性陣は食べることに熱中していて静かだった。赤ワインと香草でトロトロになるまで煮込んだビーフシチューにただただうなずく男たち。沈黙を破るかのようにクリスティーンがまた私に聞いてきた。このお肉とっても柔らかいけど、何肉？すね肉です。すね肉？肉屋で売ってる？見たことないわ。オーストラリアではビーフシチューはあまり知られていないのか、クリスティーンも自分で作ってみようと思ったようだ。なのに料理も何にもしない義母が私に答える隙を与えず、信じられないことを言った。クリスティーン、一番安い肉よ。肉屋に行って一番安い肉くださいって言えばいいのよ。
明らかに驚いた表情のクリスティーン。自分が今食べているのは一番安い肉だと言われたら誰でもびっくりするだろう。しかし義母はそんなのお構いなしに一番安い肉だと何度も繰り返す。それぞれが義母の言葉にどうリアクションを取ればいいのかわからない様子だった。いくら安い肉とはいえ、他の材料に結構費用がかかっている。でも中級クラスの赤ワイン丸々1本といろんな香味野菜を使ってじっくり煮込んでるんですよ。と私は対抗して言ってみた。するとクリスティーンが、本当？私ワイン大好きだからたくさん食べなきゃ。と冗談で場を和ませてくれた。男性陣は全員がおかわりした。こうしてなんとかその場は収まったが、義母の信じられない言葉にヒヤッとさせられた。3時間もかけて作ったのに、義母の言葉で穴があったら入りたい気持ちだった。しかし、これで終わりかと思った私は甘かった。メインの後はいよいよデザートの番だ。オーストラリアのデザートといえば、アイスクリームにチョコレート、クリームたっぷりのケーキにドーナツ。初めてオーストラリアに来た時驚いたのは、喉が痛くなるほど甘いケーキにアイスクリームやカスタードクリームをかけて食べること。甘党の私でも引く甘さ。それに比べて日本のデザートの繊細なこと。旦那は和菓子、特にあんこが大好き。最近、大福など和菓子の人気も上がってきているオーストラリア。デザートは白玉団子とあんこをカクテルグラスに盛り付けた。またもや男性陣は黙々とうなずきながら食べている。気に入ったようだった。よかった。しかし、クリスティーンの様子がなんだかおかしい。これはちょっとあまり好きじゃないかも。白玉団子をつっつきながら、これの食感が変な感じ。多分食べ慣れてないせいね。とクリスティーンが言った。すると義母が、大丈夫よクリスティーン。私も好きじゃないから。いつも食べてるくせに。日本に帰るたびに和菓子買ってこいとか言うくせに。あんたの友達の分まで買ってこいというくせに。開いた口が塞がらなかった。するとクリスティーンが、ちょっと待って、もう一度トライしてみるから。私に悪いと思ったのか、もう一口食べてこう言った。ごめんね、やっぱりダメみたい。どうもこの感触がね。すると追い打ちをかけるようにまた義母が言った。いいの、気にしないで。これ変よね。こんなの作る方がおかしいのよ。だったら代わりに温存してあったケーキを出せばいいのに、どこまでもケチな義母がケーキを出すことはとうとうなかった。